肩の力だな。肩の力だ。もうちょっと脇閉じて。もう一回背中丸めて、ゆっくりと持たれましょう。下向きます。はい、手を下ろしましょうか。ではですね、大きく息を吸って、ゆっくり吐きましょう。ふーっと。軽く後ろに持たれましょう。軽く持たれ